豊予兆です。今回は視聴者さんからインスタグラムの DM でリクエストをいただいていましたおもちゃをやっていきたいと思います。それがこちらです。じゃん、バビルーンズということで、海外のおもちゃなんですけど、なんかねすっごい面白そうな感じでした。そのリクエストのメッセージに動画も一緒に添付されていて、海外の人かな、どっかの人の TikTok かなんかのかなりバズっていたので、見たことある方もいるんじゃないかなとは思うんですけども、今回はこちら3つ用意してみたので、今日はこちらバビローズで遊んでみたいと思います。よかったら見ていってください。それではやっていきましょう。それでは開けていきたいと思います。パッケージはこんな感じです。真ん中にユニコーンちゃん、そして他にもいろんな可愛い動物さんたちが描かれているパッケージとなっております。で、この動物さんたちのどれかがサプライズで1匹入っているみたいです。で、その動物の他にもいろいろと小物類が入っていて、それを使ってなんかね風船みたいなの作って遊ぶみたいです。一体どんなことになるんでしょうか。開けていきましょう。ビリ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 、なんか待って、かわいい、カラフル、見て見て、じゃじゃじゃん、あ、ガチャガチャみたいな感じじゃない、ガチャガチャじゃないな、なんていうんだろう、これスノードームみたいな感じの見た目です。こっちですね、こう見るのかな、どう見るのかな、こう見るのかな、なんかすごいいっぱい綺麗なつぶつぶ入っています。で、これは説明書ですかね。ここの下外せるようになっているみたいです。ここテープで留めてあって、こんな感じで開くようになっていました。よいしょ、かわいいハートのボタンがついています。で、このハートのやつをくるっと回すと中のものが出てくるみたいです。それではやっていきたいと思います。このやつをこっちの方にくるっと回すと、よし、ジャーって聞こえる、回し間違えた、いや、これでいいみたい、あ、見えてきた見えてきた見えてきました、中身が見えてきた、見えました見えました、中が見えた、パンダさんじゃないでしょうか。なんかね、本当だったらこのダイヤルを回すとこのビーズがザーって落ちるらしいんですよね。ただすごい静電気が働いちゃってて、説明書通りにはいかないようです。これでちょっと開けちゃいたいと思います。あ、開きました、うわー、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと中身を出していきたいと思います。よいしょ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 、かわいい、見て見て見て、パンダちゃん、あ、すごいおしゃれですね。で、全部取り出して、まずお人形はパンダさん入っていました。お目目が大きくてキラキラしていて、ちょっとレトロ感のあるお人形さんだなっていう印象です。で、手足もちゃんと動くようになっていて、こんな感じで座らせたりいろいろとポージング決めれるようになっています。あと残りの袋も開けていきます。この中にはこちら、じゃん、なんだろう、後で使うと思います。そして黄色い袋、この中にはこちら、じゃじゃじゃん、スティックみたいなのが全部で4つ入っています。そして透明の袋に入っていますこちら、青色のプニプニしたやつが入っています。これを使って遊んでいくみたいです。まずこちらのピンクのスティックにこの青いやつを刺していくそうです。ギュッと、こんな感じでいいのかな、刺さりました。そうしたらこれをこのお人形さんの口に入れるみたいです。よいしょ、この状態でこのお人形を押していくとこれが膨らむみたいです。いきます、よいしょ、おわーかわいい、あ、すごいすごい、あ、すごいかわいいですね、風船が膨らませてるみたい、こんな感じで膨らませていきます。このぐらいにしとく、もうちょっとかな、これぐらいにしましょうか、 OK、
待って待って、あ、待って、縮むんだ、これ取ったら縮む、待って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 、タッチはいけなかったのね、待って待って待って、で、ここを根元から取るみたいです。ほい、あ、すごい。そして好きなスティックにこちらを差し込んでいきます。でってれできました。で、これだけじゃ終わらなくて、最初に出てきていたこちらのつぶつぶ、これをつけて遊ぶみたいです。こうやってなんかね、スイーツみたいな感じのものを作って遊ぼうっていう遊び方みたいです。全然つかないんだけど、全然つかないな。これで完成したやつはここにディスプレイして遊べるという感じです。イメージとしてはこんな感じのスイーツっぽくしていくっていう感じの流れになります。欲張って大きくしすぎたのかもしれないので、今度はちょっと小さめに作ってみたいと思います。これぐらいとか、ちょっと控えめに、よいしょ。大きすぎるとちょっとダメなのかな。あー、待って、くっついちゃった。あー、よいしょ。あ、さっきよりくっつきやすい。あ、いいんじゃないですか、これ、こんな感じ。あー、いいですね、かわいいですね。続いて2つ目開けていきたいと思います。よ、下のこのケースを外してと、よし、ここですね。さっき静電気で全然綺麗に降りていかなかったんですけど、視聴者さんからの動画を見ると綺麗に降りてるんですよ。そんな感じで降りてほしいなと思います。いきます。いい、さんです。ピンク色のチョコレートをかぶったような感じの模様となっております。で、このチョコレートをかぶったプラスチョコスプレーも降りかかっているような、とてもスウィーティーな動物さんです。そして袋の中はこちら、じゃじゃん。あ、さっきとちょっと違いますね。この膨らませるためのピンクのやつは同じなんですけど、他のやつがちょっと違う色になっています。そしてじゃん、今回はじょうろとお花、花瓶に入ったお花みたいなやつ、そしてボールになるやつが緑色となっております。やってみましょう。ピンクのスティックを差し込んで、そしてこっちを動物さんに差し込みます。お、お、来ました、よいしょ。あんま膨らませすぎるとなんかね、粘着粘度が落ちちゃうので、小さめでやるのがいいんじゃないかなと思います。じゃーん、おー、いっぱいついてかわいい。なんか韓国の ASMR で飴をさ、こうシャボン玉みたいに膨らますやつありましたよね、あれみたいな見た目。じゃじゃん、かわいいスイーツ屋さんみたい。この玉がいっぱい入っているので、何回も楽しむことができていいですね。かわいい、こんな感じです。それでは最後3つ目です。遊び方は同じになってしまうんですけど、中のペットちゃん、そして次はどんな子が入っているでしょうか。よいしょ。やっぱ個人的にはあのパッケージのトップにいたユニコーンちゃんが欲しいんですけど、あのユニコーンちゃんはレアキャラみたいなので、出たら本当にラッキーのキャラみたいです。この静電気どうにかしたいんですけど、静電気の収め方って検索したら髪の毛の静電気しか出てこなくて、もう一回、まあ、さっきと変わんないと思うんですけど、やっていきたいと思います。せーの、よいしょ、落ちて。これで開けていきま
ます。うわ、こぼれるな。よいしょ、じゃん。カメさん？カメさんじゃん！かわいい！甲羅までかわいいカメさんです。頭に髪の毛まで生えているおしゃれなカメさんです。甲羅までめちゃくちゃおしゃれ。そして今回バルーンの色がピンク色です。なんか大きいですね。なんだろうこれ。椅子だ！椅子と貝殻。この貝殻の中に作った作品入れるとめちゃくちゃ可愛くなりそう。椅子はこういう向きですね。こんな感じ。そしてこっちの方が、じゃじゃじゃーん、スティックでーす。あ、そっか、カメだから海っぽいやつを入れてるってことかな。あとは遊び方は同じです。スティックを加えさせて、顔を押して膨らませて、好きな大きさになったら、このつぶつぶをつけていきます。こんな感じでいっぱい可愛いバルーン作っていってみました。この粒のトッピングが本当お菓子みたいでとっても可愛いですよね。で、作っていて思ったんですけど、この丸バブルみたいなのとバルーンみたいなのが合わさって、きっとこのおもちゃの名前のバビルーンズっていう風になっているんじゃないかなと思いました。ということで今日は海外のおもちゃバビルーンズで遊んでいってみました。いかがだったでしょうか。きっとお気づきの方もいると思うんですけど、ウーニーズにとても似たおもちゃで、ウーニーズのサプライズアニマルバージョンみたいな、そんな感じで思ってもらえれば分かりやすいんじゃないかなと思います。最初私これ見た時食べ物なのかなとか思ってて、だけど全然違くて、食べ物のようにデコレーションしていくウーニーズみたいなおもちゃという感じです。そんな感じでリクエストくれた方見ていますか？見てるかな？去年の10月とか11月ぐらいにリクエストくれてて、で、その時すぐ注文したんですけど、予定では2週間ぐらいで届く予定だったのが、なんか向こうが送った後ドイツあたりで戻っていっちゃって、荷物がうちに届く前に、で、戻ったことに気づかないで、そういえば届かないなって思って、追跡番号みたいなので今どこにあるかを突き止めてからまた再度送ってもらってってやったら、それでちょっと遅くなってしまったんですけども、楽しんでもらえてたら嬉しいです。そんな感じで本日も最後までご視聴ありがとうございました。よかったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。今日はこれで終わります。バイバイ。